日本の名曲人生歌がある、数々の名曲を生んだ偉大なスターの歌と人生をリスペクトしようというトリビュートタイムです。今日の主役はこの方、吉幾三さんです。よろしくお願い申し上げます。よろしくお願いいたします。申し訳ございません。いや、やっと来たでしょ。私まだそんな器じゃないと思いながら枕を濡らしておりました。そうなの、はい、枕を濡らして、濡らしたの、濡らしてました。よだれで。おい、赤ちゃんだ。赤ちゃんだったのか。赤ちゃん、ちょっとちょっとすいません、はい、今日は主役ですから。あ、そうですね、茶会社いけませんね。今日キュッと2で行って。じゃあ伊さん、申し訳ないですけど、プロフィールなどをちょっと順番に。そうですね、よろしくお願いします。改めてね、ありましたかね、私、ええ、ありますよ。あるわ。そうですか。誰でもあるで。まず吉幾三さんのプロフィールを紹介させていただきます。デビューは昭和48年、うん、当時は山岡英二という芸名でした。山岡英二なの。恥ずかしか、はい、恥ずかしかじゃねえよ。そして昭和52年に吉幾三に改名して出した俺は絶対プレスリーが大ヒットいたします。一つ聞きたいんですけど、はい、吉幾三という芸名の由来は。あ、これだよね。これは僕再デビューって形でしょ、名前変えて、はい、あ、そうだ、全然違う名前だもんね。はい、で改めてもう一回最初からやろうと、やろう、レッツゴーってところから、うん、レッツゴー、うん、そこから吉幾三って取って、レコード会社の社長がつけてくれたんですよ。あ、それもレコード会社がつけてくれた。はいはい、そうです。はい、ええ、あ、そう、そうでしたか。ほんで酒飲んでレコーディングして、うん、オーケストラで入るのかなと思ったら、うん、俺のチューニングの狂ったギターでそのままレコード出た。ジャケットもイラストで、だ、誰も分かんないの。そうなの。当時の面白い話で、うちの父が田舎で、うんうん、青森の五所川原出身の頭おかしいのがいると、お前は絶対こういう歌詞になっちゃダメだとしばらく言えなかった私。言いづらいね、そこまで。うん、それで俺だって分かったら、やっぱりお前かってね。そして、はい、昭和59年に「オラ東京さ行くだ」が、これが大ヒットして、大ヒットですよ。さらに昭和61年にはあの名曲雪国が大ヒットいたします。ありがとうございます。まあ、いわゆる作詞作曲というシンガーソングライターですよね。ええ、いつ頃からそれはもう。僕はやっぱりあの水根に京子さんとか笹みどりさんとか、うん、北島さんも1回2回やったことあるんですけど、はいはい、前座やってた頃、はいはい、やっぱり前座で1曲か2曲しか歌わないですから、うん、少ないもんね。その間やっぱり控室で楽屋でこう詞を書いたりして、そっからですね。詞から先ですよ。詞ですね、僕。僕ね、いつも思うんだけど、まあ、曲はもちろんいいんですけれど、いいですね、詩が素晴らしいんですよ。心を突き刺してきますからね。これがね、僕いつもね、それで前にもね、一回その詩をちょうだいって差し上げてよ。いやいやいや、本当に、ね、ぜひ吉幾三作詞で、はい、そうですよ、雪国あるんだから、うん、僕南国とか。あ、いいですね。おい、本当に失礼いたしました。というわけでこんなことになろうとは。まあ今日はですね、はい、その吉さんの名曲を皆さんに歌っていただきますけれど。いや、ありがとうございます。いや、助かりますわ。もちろんね、はい、レアも歌ってくれます。歌ってくれるの。当たり前じゃん、僕トップバッターよ。何歌うの。雪国。あら、まあ、俺よりもうまく歌わないでね。いやいやいや、 それは絶対できないです。お願いします。絶対できない。ありがとうございます、はい、いや、ということはもう今日はね、はい、お菓子の皆さんが、ね、吉幾三さんの世界をね、はい、あずか、ありがとうございます、はい、じっくり今日は聴いてください。そうですか。自分の作った歌がどういうふうに人が歌うとなっていくのか。あ、そうですね、それも楽しみですね。客観的に聴いてほしいですね。客観的に聴いていただければと思います、はいはい、さあ、では参りましょう、はい、吉幾三さんのトリビュートタイム、まずはこの曲からです。どうぞ。どうぞ。会いたくて恋しく
ありがとう。わあ、この
ずっとは別れなと
雪にこの手当てれば
酒よ。
かるような酒よ。もうね、いつも冗談ばっかり言ってますけどね、はい、涙もろい人なんです、この人は。いや皆さん本当ね、プロみたい。おいあなたの歌からね、やばくてね、皆さんの兄貴のこともそうだし、いやこうやって歌えばよかったんだなって、もう勉強になりました。いやもともといいから。いやいや、そんなことない。もともとがいいから。いや、本当にね、もういいですもう帰ります私。いや、そうはいかない。だって俺ずっと泣きっぱなしだもん。いやしかし、人の、自分の歌ですけども、皆さんが歌っていただいて、いやこんな感動するもんですかね。いいのよ。いい歌ね。もともとはいいから。だから多くの人たちにね、愛されるカラオケで愛されて、カラオケ ね、愛唱歌としてそうです、ずっと残ってるわけですよ。これ大事。これすごいことです。人生歌があるね、はい。また来週皆様。自分が締めてどうするんだよ。トリビュートだって言ったんだよ。もう歌うったって俺ちょっと無理だよ。いやいや、ここはね、楽しい曲からね、流せるか、最後はね、やっぱりビシッとご本人に歌っていただきたいと思いますけど、最後はね、吉さんご自身にありがとうの歌、これを締めにふさわしいですね。いただきたいと思います。ふさわしい曲です。そうですね。ぜひ歌っていただきたい。はい、歌っていただきます。改めて吉さんどうですか。締めに歌っていただきますけど、歌も含めてね、そうですね、家族もそうですけども、全ての人たちにありがとうを言いたいという意味で書かせていただきました。僕らの気持ちを代弁してますよ。してすよ、もちろん、本当そうですよ。では、はい、歌っていただきましょう、はい、吉井幾三さんでありがとうの歌です。どうぞ。笑った母の顔、愛
ないが帰らない、一人でここで飲む、目を閉じてここで酔う、一人でここで泣く。ありがとう言えるような最後であればいい。お前にも子供にも全ての人たちに。全ての人たちに全ての人たちに